こんばんは。ノスタルジックラジオのお時間です。80年代のアイドル全盛期に大活躍していた河合奈保子さん、最近ではテレビで見かける機会も減少しましたが、西城秀樹さんの妹としてアイドル歌手でデビューした河合奈保子さんの現在とはどのようなものなのでしょうか。また噂となった大人のおもちゃ使用疑惑について、柏原芳恵さんや松田聖子さんとの関係についても見ていきたいと思います。河合奈保子さんは1996年2月1日にヘアメイクアップアーティストの金原義母、金原孝康さんと結婚しています。交際期間はなんと4ヶ月弱だったそうです。河合奈保子さんは金原さんと初めて会った時に運命的なインスピレーションがあり、この人と結婚すると思ったそうです。ちなみに夫の金原さんは美容室フェイス T を創業された人物であり、宇多田ヒカルさんの CD ジャケットなど数多くのアーティストのヘアメイクを担当されています。海外では音楽業界誌ビルボードのアルマーニの広告の担当をされたこともあるそうです。河合奈保子さんにはお子さんが2人いらっしゃいます。1番目は息子で、2番目のお子さんは2013年11月にエブリーヒーローで CD デビューされた娘のカホさんです。このカホさんが歌手デビューされた時はまだ14歳だったそうで、大きな話題を呼びました。カホさんはその見た目からは想像ができないくらいギャップがあり、抜群の歌唱力の持ち主です。アイドルの娘としてデビューしていますし、バラードとかキャピキャピとかしているのかと思ったら、やたらかっこいい女の拳が強い曲、何でも自宅にはスタジオがあり、そこで歌を歌っていて歌唱力も身についていったそうです。現在はオーストラリアにいらっしゃるようで、音楽活動はたった1年で休業、学業を優先されているのか、2014年から現在も休業状態のようです。しかしソニーミュージックに現在も名前が掲載されているので引退ではないようです。今後は親子での復帰を期待しましょう。現在河合奈保子さんはオーストラリアに移住しているそうです。以前から河合奈保子さんは自然好きでオーストラリア好きだったそう。そして新婚旅行はオーストラリアと決めている、息が詰まるところがないと発言しています。そういった経緯からオーストラリアに住むことにしたのでしょう。夫の金原義母さんも河合奈保子さんのそういった願いを聞いていると考えられ、夫婦仲は非常に良好と推測できますね。そんな河合奈保子さんは結婚後あまりメディア露出をしなくなりました。そしてお子さんが生まれると子供教育を何より優先しているようです。何より河合奈保子さんは1996年以降目立った芸能活動を一切していません。子育てが終わるまでは仕事をしないと誓っているようです。14歳で歌手としてデビューした娘のカホさんにも音楽活動よりも学業優先と常に言い聞かせているそうで、1年で音楽活動は休業、一過性の人気で終わってほしくなく、世界で活躍するアーティストになってほしいと今後のことを考えているからだという。そのためには学業は必要という強い思いがあるようです。そんな河合奈保子さんの気になる現在の姿はどのようなものなのでしょうか。しかし画像等一切出ていませんでした。唯一2008年に竹内まりやさんとのツーショットが見つかったくらいでした。なぜこんなに現在の画像がないのでしょうか。その理由を調べてみると、結婚してから彼女はずっとオーストラリアにいるからと言われています。そして子育ての信念で積極的な芸能活動もしないし、オファーがあっても受けない。しかし2006年に自作ピアノ作品集ナホコートを当初は iTunes ストアで発売、同年 CD 化もされました。そして2010年には地方銀行の CM に楽曲提供するなどされています。さらに2017年8月には写真集再会の夏が発売、同年同月には1980年から1995年までに
河合さんが出演したテレビから歌唱シーンを収録した3枚組の DVD を発売し、久々に注目を集めていました。現在はオーストラリア在住で専業主婦といえる状況のようですが、将来的には音楽活動も続けたいと考えているそうです。ちなみに目撃情報はゴールドコーストとのこと、よく近くのスーパーで見かけるという話があるだけでした。ちなみにオーストラリアの自宅にはスタジオもあり、ギターやピアノで音楽を楽しみながら幸福度の高い毎日を過ごされているようです。子育てを第一に考えている河合直子さん、そろそろお子さんたちも大きくなり自立し始めた頃、娘さんの加穂さんと共に日本での芸能活動再開も近いかもしれませんね。続いて柏原芳恵さん、松田聖子さんとの関係についてご紹介いたします。同時期に5年以上にわたってオリコントップ10入りを果たし続けた女性アイドル、松田聖子、河合直子、柏原芳恵の3人。松田聖子という絶対的エースを筆頭に、その2年後には中森明菜、小泉京子が登場するなど、時はアイドル戦国時代でしたが、その中でも河合直子さんが生き残り続けることができたのには、やはりそのバストサイズがありました。ビキニの水着が映えるプロポーションでありながら、はつらつとしたキャラクターで、初期の河合さんのシングル曲に、震える胸の奥の奥なの、胸がキュンとなるの、感じてマイハート、この胸は、もっと愛を教えて、そうよ、ときめく胸に、不思議な胸騒ぎなど、デビューからの9作品中、7作もの歌詞に、胸をそれとなく登場させたのは、単なる偶然ではないと思われます。もっとも、当の本人は胸元より体重を気にしていたとのこと。1983年に放送されたザ・ベスト10では、松田聖子さんと河合さんが同じ体重計に乗り、何キロになるかという恐怖の演出がありました。二人の合計は90キロ台後半と出ましたが、後日、笑っていいとも、フジテレビ系にて聖子さんが、私は42キロと明かし、おのずと河合さんの体重が50キロ超だと、答え合わせされてしまった事件もありました。そんなことがあっても、誰を責めることもなく、刃を見せながら笑顔で乗り切るキャラクターもまた、彼女の大きな魅力だったと言えます。しかしこの一件で松田聖子さんと河合さんには、大きな確執があるのではないかという憶測が飛び交うことになったのは、言うまでもありませんが、二人は大の仲良しだったようで、一緒に自動車教習所へ通っていたこともあったと、後に明かしています。続いて柏原さんとの関係についてです。河合さんと榊原さんは、共にグラマラスな体型であったことから、二人で組んだグラビア特集が増えていき、親友のような関係を築いていきます。互いになおなおよしよしと呼び合う関係になっていきました。そんな二人には有名な事件があります。それがこけし事件です。柏原芳恵さんがグラビア撮影のために空港で手荷物検査を受けた時のこと、柏原さんの荷物を検査に通すと何度もブザーが鳴ったそうです。そのため係員はカバンの中身を出すように指示、柏原さんは拒否したのですが、結局手荷物を調べてみると、こけし、いわゆる電動の大人の玩具が出てきたということ。当時この騒動が柏原芳恵の空港こけし事件と拡散されてしまったのです。その際、一緒にいたマネージャーが3日間も我慢できないのかと問い詰めたそう。焦った柏原芳恵さんはこんな言い訳をしたそうです。だってみんな持ってるもん、河合直子だって持ってるよ。河合直子さんだけでなく、松田聖子さんの名前も上がったという情報もありました。柏原芳恵さんが恥ずかしさのあまり、とっさにこんな言葉を言ってしまったと言われています。この事件は空港でこけしでブザーが鳴るはずがないと、ネットではおそらくデマだろうという結論がついていました。しかしこの話には続きがありました。なんと
こけし騒動が広がってから、ファンから柏原さんと河合さんに向けてこけしの差し入れが何点かあったようで、それを河合さんは実際に使っていたというのです。普通なら気持ち悪いと思うような配慮に欠けた差し入れですが、河合さんはファンの方からもらったもの、せっかくだから使わないとということで普通に喜んでいたとのことです。その中にはなんと10万円を超える高価なものもあったようで、当時では珍しい完全な防水性能に加え、その動きは曲がったり振動したり上下に動いたりと、まさに自由自在。なぜこのような話が一部であるのかというと、楽屋で関係者もいる前で河合さんが柏原さんに見せびらかしていたというから驚きです。純真無垢そのものである河合さんらしいといえばそれまでのエピソードですが、現在だったら大きなスキャンダルになっていたでしょう。最後までご視聴ありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。